全てを手に入れた男ゴールドロジャー、彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。ほう、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りをあげろ。頬を張れ。出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。ロローノア・ゾル、貴様の強さなど俺の権力の前にはカス同然だ。構えろ。俺はこんなところで死ぬわけにはいかねえんだ。あいつの分まで強くなり、天国まで名前が届くように世界一強い大剣豪になると約束したんだ。だからこんなところでくたばるわけには。三刀流なんでね。ここで俺と一緒に海軍と戦えば政府に立てつく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？てめえは悪魔の息子かよ。まあいい、ここでくたばるくらいならやってやろうじゃねえか。海賊に。俺は海軍大佐、この手の猛眼だ。
よろしく。何をボサッとしてやがる。とっととそいつらを始末しろ。ピストルがダメなら切り殺せ。ゴムゴムの撃て。ナイス。だろ。お安い御用だ、キャプテン。黙って切られてりゃいいものを。させるか。貴様、離れる。貴様、これでお前の3年の計画も完全に失敗だ。なんだと。ゴムゴムの俺の計画は絶対にかなわない。前を捨てて海から逃げるような海賊に俺が負けるか。俺はモンキー・ディ・ルフィ、海賊王になる男だ。海賊クロを倒したルフィたちは村を救ったお礼としてカヤから船を送られた。この村を出て本物の海賊になるんだ。元気でな。またどっかで会おう。なんで？あ、なんでって愛想のねえ野郎だな。これから同じ海賊やるんだから、そのうち海で会ったり。何言ってんだよ。早く乗れよ。え？俺たちもう仲間だろ。キャプテンは俺だろうな。バカ言え。俺がキャプテンだ。小僧、名乗ってみよ。ロロノア・キゾロ。覚えておく。久しく見ぬ強き者よ。散れ。ストリュー奥義三千世界。負けた。かなわねえ。これが世界最強の力か。何を。背中の傷は剣士の恥だ。見事。若き剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ、あの男はまだ生かしてある。ゾロ。
我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれ、ロルノア。俺は先、幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さして、この剣を越えてみよ。この俺を越えてみよ、ロルノア。俺が世界一の剣豪くらいになられたお前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。もう帰るか海賊王。ない。いいチームだ。また会いたいのだ、お前たちと。ゴムゴムのバズーカー。効かねえな。ゴムゴムのだぜ。勝負あったな、金槌小僧。うっ、今度こそ終わりだ。ゴムゴムの。うわあ。おはつき。ってのはドイツだ。アーロンってのは俺の名だが。俺はルフィ。そうか、ルフィ。てめえは何だ。海賊。海賊が俺に何の用だ。てめえは一体。血の公開しよう。泣かすなよ。やっとあいつを助ける方法が分かった。こんな部屋があるからいけねえんだ。痛くもねえあいつの居場所なんて俺が全部ぶっ壊してやる。次乗るなんだ。加藤種族は、ゴムゴムの炎。私の見込んだ男もここまでか。最後に何か言っとくか。まあいいさ、どうせ誰も貴様に興味など。俺は海賊王になる男だ。言いたいことはそれだけだな、クソゴム。その死刑待て。サンジ、ゾロ来たな、ゾロ。だが一足遅かったな。とにかくあの処刑台を壊すんだ。分かってるよ。やっちまいな、お前たち。やっちまいな、ゾロ。
そこでじっくり見物してやがれ。てめえらの船長はこれにて終了だ。全隊戦闘中。死んだ。笑った。にゃ、やっぱ生きてた。もうけ。この刀は渡せねえんだ。どうあってもな。じゃあな、先を急ぐんだ。なぜ切らない。私が女だからですか。男より力がないからって真剣勝負に手を抜かれては屈辱です。いっそ男に生まれたかったなんて気持ち、あなたにはわからないでしょうけど、私は遊びで刀を持っているわけじゃない。てめえの存在が気に食わねえ。お前のその顔、昔死んだ俺の親友にそっくりなんだ。前にあいつと同じようなこと言いやがって。何をそんな子供みたいな真似すんじゃねえよ、このパクリ女が。失礼な。私は私で私のままに生きてるんです。あなたの友達がどんな人かは知りませんけど、侵害は私の方です。そっちがパクリじゃないんですか。なんだと。こら、そうじゃ。あの光を見て。島の灯台か。導きの火。あの光の先にグランドラインの入り口がある。どうする。しかしお前、何もこんな嵐の中をなあ。よっしゃ、グランドラインに船を浮かべる進水式でもやろうか。うえい。俺はオールブルーを見つけるために。俺は海賊王。俺は大剣豪に。私は世界地図を描くため。俺は勇敢なる海の戦士になるためだ。行くぞ、グランドライン。王様の思い通りにならんやつは死ねえ。これがこの国の全てだ。この城は俺の城だ。よりによってあんなヘボ医者の旗なんぞ掲げるんじゃねえや。城が腐っちまうぜ。何してんだ、ドクターのドクロマークに。おい、邪魔口。麦わら。お前はこの旗の意味を知らねえんだ。まあ、そんな海賊どものアホな飾りに意味なんぞあるか。何度でも追ってやるぞ、そんなカバ旗なぞ。避けろ、危ない。お前なんかに追えるもんか。ドクロのマークは信念の象徴なんだぞ。吹き飛べ、カバメ。ほらな、俺ね。これが一体どこの誰の海賊旗かは知らねえけどな、これは命を誓う旗だから。冗談で立ってるわけじゃねえんだぞ。お前なんかがヘラヘラ笑ってへし折っていい旗じゃ
の覚悟もねえやつがこのドクロに手出すな。切れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせあちしは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよ。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証。あちし、あちし泣けない。じゃあな。あ、とどめは刺すのかよ。本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。刀一本で俺の技を受け切れるとは思えねえが。いいんだ、もう受けねえ。覚悟ありか、上等。一刀に似合い、シシソンソン。アトミックスパート。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。お前がどこの誰だろうと、俺はお前を超えてえか。ゴムゴムのデザート、お前パンチの打ち方を知ってんのか。一瞬で片付けてやるよ。
スリングホッパー。あのジジイもおめえらと同類だな。400年前の先祖のホラを信じ続ける生粋のバカ一族だ。何が黄金峡、何が空島、夢見る時代は終わったんだ、海賊の恥さらしども。パンチの打ち方を知ってるかって。構えよ麦わら。よせよベラミー、お前は5500万の大型ルーキーだぜ。やっぱり本物なんだ。ベラミーがやられた。クリケットさんが教えてくれた場所に近いはずよ。ひし形のおっさんが言ってた通り、不思議雲が出てきたな。崩壊した。ルッポースはどう？ずっとあの雲を指してる。引き返そうルフィ。空島なんて夢のまた夢だ。そうだよな、夢のまた夢の島。こんな大冒険逃したら一生後悔すんぞ。来たぞ。船体にしがみつけ。よし、これで空まで行けるぞ。行け、ベリー。砲張って、今すぐ。え？これはただの水柱なんかじゃない。立ち上る海流なの。そして下から吹く風は地熱と蒸気の爆発によって生まれた上昇気流。相手が風と海なら後悔してみせる。この船の航海士は誰？ナミさんです。おお、野郎ども、すぐにナミさんの言う通りに。おお、次元から風を受けて舵は取り舵、船体を海流に合わせて。イエスさ。いける。どんなー、すげー、船が空を飛んだ。マジか。おーほー、やった。ナミさん、素敵だー。「私は神だぞ。何事も意のままにする。私の思う世界を作るのだ。ハク、ニオットボルト・バーリー」いやついにこの箱舟の究極の機能への回路が開かれた。排出された雷雲はエネルギーを増幅させながらスカイピア全土を闇と共に包み込む。さあ宴を始めようじゃないか。守ろう。ドリンク。
島と共に。エレクトラ！なら精鋭麦わら！シャンドラの火を！攻撃！メリーゴはお前の好きにしろよ。新しい船を手に入れて、この先の海へ俺たちは進む。じゃあな、ウソップ。今まで楽しかった。重い。それがキャプテンだろう。迷うな。お前がフラフラしてやがったら、俺たちは誰を信じりゃいいんだよ。船を明け渡そう。俺たちはもうこの船には戻れねえから。食物を作り、悪魔も調味料を作る。少し辛みが効きすぎたな。危険。急凍流。走る。ならば最強の乱客、アマネたちで。お前を真っ二つにしてしまいじゃ。アマネバチ。苦難上等。好む者なり修羅の道。
柱一支部銀よく来た。あ、後のやつ。ロビンはどこだ。この扉の向こうだ。通すわけにはいかんと、それくらい言わせろ。扉の奥にロビンがいるんだろう。いるだけだ。会えやしない。もう二度とな。取ったぐらいで。そもそも俺は船大工を辞めた身だ。だからそいつは俺の作る生涯最後の船になる。念願だったんだ。それこそが夢の船だ。待てフランキー。こいつはまだお前の言う夢の船にはなってねえはずだ。出航していくつもの海を越えて、幾度もの戦いや困難を乗り切り、海の果てへ到達した時、その運命の日を見届けた時に初めて夢の船になるんじゃなかったのか。やりてえことが変わったんだ。やりてえこと？それは違う。お前が今この島でやってることは全て償いだ。もういい加減に自分を許してやれよフランキー。なんだ。ねえ、頭振り絞って一生懸命考えたんです。子分どもに敷かれたレールを棟梁の俺が歩けるか。申し訳ねえ。でも少しぐらい考えたらダメですか。俺たちみてえなゴロツキを拾ってくれた大恩人のあんたの幸せも考えたらダメですか。
生意気言うんじゃねえよ。ハリボテ修理しかできねえ素人どもめ、これだけ立派な船に大工の一人も乗ってねえとは船が不便だ。仕方ねえ、世話してやるよ。おめえらの船の船大工、このフランキーが受け負った。やったー。ちょっと行ってくらー。本当に別れ酔ってんだな。そうかい、もういいよ。それなら最後に一つ言わせてもらうぞ。ごめん、意地張ってごめん。お願わんかった。今さらみっともねえんだけども、俺1秒やめるって言ったけど、あれ取り消すわけにはいかねえから。ダメかな、頼むからよ。お前らと一緒にいさせてくれ。もう一度俺を仲間に入れてくれ。サウザンドサニーか、いい名前だ。名前が決まると執行の気が引き締まるもんだな。よろしくな、サニー。さあ行くぞ、驚異の緊急加速装置クウドファースト。うおお、やりよい。メリー号にできてこの船にできねえことは何一つない。だが、あの船の勇敢な魂をこのサウザンドサニー号が継いでいく。今日からこいつがおめえらの船だ。しもべ、オーズだ。ルフィのゾンビだと。オーズ、最初の任務だ。思いっきりやれ。このデカさでルフィの動きとは恐れ入る。何か弱点はあるはずだ。でけえ魚は少しずつ弱らせるってのが定石だな。超怖い。かかってこい、藤原の一味。痛くもかゆくもね。あと一撃入りゃ。ロビン、ディエルナフルール。ブラック頼む。どこに。天候は雨、クールボーン、メインテンポ冷気砲発射。はこっちだ。投げろー。
お気をつけて。いや、サード仮面フラッシュ。ゾロ、ボスの腹を引かせて。任せとけ、三刀流王子。三千世界。ボーズの背骨が伸びきったぞ。行って、ルフィ。ゴブンを。ゴブンを。どうだ。若造だろうが出る杭だろうが、俺は誰にも潰されねえ。潰されねえ、そう言い切る根拠のなさこそがてめえの経験の浅さを。ゴムだから。なあ、ごめん風船。ゴムゴムのギガントゲットしてる。やったー！神が戻ったしすぎなんだ。七部会の。これだけ弱り切ったお前たちを消したところで何の面白みもない。私たちの命は助けてやろう。その代わり麦わらのルフィの首一つ俺に差し出せ。その首さえあれば政府も文句は言うまい。仲間を売れってのか。さあ麦わらをこっちへ。断る。残念だ。辛くない日などなかった。希望なんか正直見えもしなかった。にょっ。でもね、ルフィさん、私生きててよかった。本当に生きててよかった。
そりゃそうだ。今日という日がやってきたから。あ、私仲間になっていいですか。あ、いいぞ。さらっと入った。改めまして、私死んで骨だけ、名をブルックと申します。通称花唄のブルック、札付きでございます。今日より麦わらのルフィ船長にこの命お預かりいただきます。骨身を惜しまず頑張ります。よほほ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 ほ。待て、キリがね。ルーム、お前ら先に行ってろ。シャンブルス、撃て。気を楽にしろ、すぐに終わる。じゃあな、麦わら屋。やるね。でも甘いね。やめろ。無駄だよ。今死ぬよ。あんたの出る幕かい？冥王レイリー。若い目を摘むんじゃない。俺から始まるのだよ、彼らの時代は。おっさん、ありがとう。君は行かせん。天野脈君。困ったね。軽い気持ちでこの島に来たのにね。戸惑いこそが人生だよ、キザル君。全員逃げることだけ考えろ。今の俺たちじゃ勝てねえ。始めろ若犬。流星火山。何がおかしい、フラミンゴ。何がおかしいかって、この時代の真ん中にいる感じさ。しまった、お前ら俺から離れろ。やめろ、ドフラミンゴ。海賊が悪、海軍が正義。そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと戦争を知らねえガキどもの価値観は違う。頂点に立つ者が善悪を塗り替える。今この場所こそ中立だ。正義は勝つって、そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。あらら、
教だけじゃねえ、麦わらのルフィ。力がねえのなら救えねえもんは頑張ったって救えねえよ。それ見たことか。だから言わんこふっちゃなしてみる。息はあんの麦わらボーイ。岩ちゃん、離せ、おっさん。俺は、こいつはもう十分やった。手当てを。はい。いらねえ、そんな時間ねえよ。邪魔すんな。エースは俺の世界でたった一人の兄弟なんだぞ。必ず俺が助け。小ザクだけの威勢の塊、若く無様、そういうバカは好きだぜ。じいちゃん、そこどいてくれ。どくわけにいくか、ルフィ。わしゃ海軍本部中将じゃ。お前が生まれるはるか昔からわしは海賊たちと戦ってきた。ここを通りたくばわしを殺してでも通れ、麦わらのルフィ。それがお前たちの選んだ道じゃ。できねえよ、じいちゃん。どいてくれ。できねばエースは死ぬだけだ。嫌なことなどいくらでも起きる。わしゃ容赦せんぞ。ルフィ、お前を敵といなさ。貴様も人の親だ、ガープ。待て、私が逃がすと思うな。戦国を私の手で処刑するのみ。ゴムゴムの奇岩と風船。処刑台が崩れる。起きてるぞ。撃て、処刑台ごと吹き飛ばせ。爆炎の中に炎のトンネルが。お前は昔からそうさ、ルフィ。俺の言うこともろくに聞かねえで無茶ばっかりしやがって。エースー。戦えるか、ルフィ。もちろんだ。白ひげは敗北者として死ぬ。御宮山の大将にはあつらえ向きじゃろうが。白ひげはこの時代を作った大海賊だ。この時代の名が白ひげだ。ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせんか。お前はただの火。わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。海賊王ゴールドロジャー、革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃そうが貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。みちょれ。おい待て、ルフィ。次こそお前じゃ、麦わら。
赤犬さん危ない。みてえな世話の焼ける弟がいなきゃ俺は生きようとも思わなかった。誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。心残りは一つある。お前の夢の果てを見れねえことだ。だけどお前なら必ずやれる。俺の弟だ。昔誓い合った通り俺の人生には悔いはない。嘘だ。嘘つけ。嘘じゃねえ。俺が本当に欲しかったものはどうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は生まれてきてもよかったのか。欲しかったのはその答えだった。もう覚えも出ねえ。ルフィ、俺がこれから言う言葉をお前後からみんなに伝えてくれ。親父、みんな、そしてルフィ。今日までこんなどうしようもねえ俺を、鬼の血を引くこの俺を。愛してくれてありがとう。まだ生きてんのかよ。ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるように、いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。血縁を断てどあいつらの炎が消えることはねえ。そしていつの日か全てを背負って世界に挑む者が現れる。興味はねえが、あの宝を見つけた時世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは実在する。さらばだ息子たち。Yeah.
白ひげ海賊団船長、大海賊エドワード・ニューゲート、通称白ひげ、マリンフォード頂上決戦にて死亡。さあ始めるぞ。見せてやるよ、最高のショー。力ってもんを見せておこう。ブラックホール、これが俺の闇の身の力。そしてあの構え、おやじの能力、じゃあ全てを無に返す闇の引力、全てを破壊する地震の力、俺こそが最強だ。この世界の未来は決まった。そう、ここから先は俺の時代だ。うほ、誰も俺を止められねえ。全てを壊し、飲み込んでやる。海賊という悪を許すな。急げ、麦わら屋をこっち。置いてきなよ、麦わらのルフィをさ。ない海兵は海軍にはいらん。言ったんだ、言いたいこと悔いはない。よくやった、若い海兵。お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、良くか悪くか、この世界の運命を大きく変えた。なんでここに四皇が。赤髪のシャンクスだ。この戦争を終わらせに来た。マギ、それとルフィ、麦わら、お前にあげたい宝の地図があるんだ。本当か。おい待ってろ、届ける。まだ暴れ足りねえ奴がいるのなら来い、俺たちが相手をしてやる。どうだティーチ、いや黒ひげ。じゃあやめとこう、まだ時期が早い。全員、この場は俺の顔を立ててもらおう。戦争は終わりだ。俺たちがついていくんだ。
ルフィ、そろそろ。ああ、今行く。あれからもう2年か。心残りは、お前の夢の果てを見れねえことだ。だけど、お前なら必ずやれる。俺の弟だ。よし、行くか。ベイリー、2年間、本当にいろいろありがとう。早く行け。ベイリー、俺はやるぞ。海賊王に俺はなる。行こうか。じゃあベイリー、行ってくる。ああ、頂点まで行ってこい。どうじゃ。どこの誰だお前は。ロジャー、すべてが必然であるかのように縁はやおら形を成していく。とかくルフィはまた一段とあの帽子がよく似合う男になった。スーパーフランキー、フランキーかっこいい。おーい、みんな、おーい。またみんな揃った。方か、そんなこと。お前らが勝手に決めろ。人間と肩を組むとは、ジンベエもとんだふぬけ野郎だ。俺がこの島の王になれば全てを変えてやる。やがて魚人族に逆らう者はいなくなる。海賊の世界も同じだ。俺こそが真の海賊王にふさわしい。海賊王？やっちまえ！おい、ルフィ！やられたぞ。これが覇気。たった2年でここまで。覇王色、やっぱ資質あったか、あの野郎。これくらいやってもらわねえと船長は交代だ。
フォーディっつったな。お前は俺がぶっ飛ばさなきゃな。お前がどんなとこでどういう王になろうと勝手だけどな。海賊の王者は一人で十分だ。何万人でもかかってこい。セカンド、くそガブガブの次こそその腕食いちぎって、ヘッドホーイ。タフさは奥越えだな。巨人忠実、水心を揺らさねえ。これで終わりだ。ベルムさん。やっと思い出したか。あるべき上下関係を。クソが。そう思ってろってことだ。いつまでもその椅子に座ってられると思うな。お前ら。聞こえてんだろ。ジョーカー。ベルゴはもう終わりだ。シーザーは麦わら屋が仕留める。つまり SAD も全て失う。いつものように高笑いしながら次の手でも考えてる。だが俺たちはお前の笑みが長く続くほど予想通りには動かない。へへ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 、生きがってくれるじゃねえか、小僧。大丈夫か？ベルゴを切れさせてやしねえか？昔、覚えてるか？どうなった？お前、ベルゴをぶち切れさせて、一体どうなった？お前のぶった切り能力でもこいつの覇気は全てを防ぐ。立場、実力ともにお前はベルゴにかなわねえ。頂上戦争から2年、誰が何を動かした？あの戦争は序章に過ぎない。お前がいつも言ってたな。手に負えねえうねりとともに豪傑どもの新時代がやってくる。歯車を壊したぞ。もう誰も引き返せねえ。こうなったら、さあ俺の力となれ、死の国。シュロロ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 、これが俺の科学の力だ。
れながら素晴らしい出来だ。この神経に働きかける速度たるやもはや芸術。おい、どこ行く麦わらのルフィ。急に腰が引けたが、みっともねえ男だ。だがもうこの島に逃げ場など残されちゃいねえんだよ。お前の顔はもう見たくねえ。ゴムゴムの、そうだ麦わら、お前俺の部下にしてやっても。グリズリーマグナム、イゴゼガ。お前か、新たに海軍大将に特任されたフジトラ。噂はよく聞いている。実力は折り紙付きの化け物だとな。こらどうも恐れ入りやす。それで海軍は今回のローの処分をどう決めた？報じられた麦わらの一味の件、記事通り同盟なら苦労。彼らがローさん七部会であるあんたの部下になったのなら白だ。麦わらと俺に上下関係はない。記事通り同盟だ。不器用な男だおめえは。では称号剥奪で。嘘だろ、隕石？冗談じゃねえぞ。おい、水の教育はどうなってんだ野良犬が。目が見えるかどうかの次元じゃねえな。へえ、どうもほんの腕試しで。ウィッハッハッハッ、いただくぜメラメラの実。やめろー、竜双剣、竜の息吹。うわっ、なんだこのメラメラの実は、俺がいただく。よくも、何者だ。竜の加減だ。まさか、てめえは。エス、もらうぞ、お前の技。久しぶりだな、ルフィ。ようやく追い詰めたぞ、ジョーカー。おいおい、この程度で俺を倒すつもりか。うるさいと。ドロー、しまった。仲間を盾にされちゃ、て
手も足も出ないか。麦わら！惜しかったな。だがそろそろ死ね！やってくれるじゃねえか。まあいい、ガチはお前らに譲ってやる。ミンゴ待て！クジトラ。四皇黒ひげと同盟を結んだドフラミンゴは今や海軍の標的。手出し無用に逃げやす。いや、悪い。俺はそろそろ行かなくちゃならねえ。え？もう行っちまうのかよ。俺にはやり残してることがある。何？またすぐにどこかで会えるさ。お前ら、ルフィはいいやつだろ？昔と全然変わらねえ。出来の悪い弟を持つと、兄貴は心配なんだ。お前らもこいつには手焼くだろうが。よろしく頼むよ。サボ！サボ！まただ！サボ！サボ！あいつ、いい仲間を見つけたな。そう思うだろう、エース。麦わら屋、俺の目的は果たした。同盟は終わりだ。わかった。じゃあトラオ、カイドウってやつをぶっ飛ばしに行くぞ。お前には借りもできたし、麦わら屋。
いいだろ、もう少しだけ付き合ってやる。待ってろ、四皇。待ってろ、シャンクス。海賊王に俺はなる。大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。待ってるぞ、ルフィ。
広場を包囲、海賊どもを追い込め。来た、逃げろ。刀は渡せねえんだ。どうあってもな。じゃあな、先を急ぐんだ。なぜ切らない。私が女だからですか。男より力がないからって真剣勝負に手を抜かれては屈辱です。いっそ男に生まれたかったなんて気持ち、あなたにはわからないでしょうけど、私は遊びで刀を持っているわけじゃない。てめえの存在が気に食わねえ。お前のその顔、昔死んだ俺の親友にそっくりなんだ。前にはあいつと同じようなこと言いやがって。何をそんな子供みたいな真似すんじゃねえよ、このパクリ女が。失礼な。私は私で私のままに生きてるんです。あなたの友達がどんな人かは知りませんけど、侵害は私の方です。そっちがパクリじゃないんですか。なんだと。こら、そうじゃ。あの光を見て。島の灯台か。導きの火。あの光の先にグランドラインの入り口がある。どうする。しかしお前何もこんな嵐の中をなあ。よっしゃ、グランドラインに船を浮かべる進水式でもやろうか。うえい。俺はオールブルーを見つけるために。俺は海賊王。俺は大剣豪に。私は世界地図を描くため。俺は勇敢なる海の戦士になるためだ。行くぞ、グランドライン。王様の思い通りにならんやつは死ねえ。これがこの国の全てだ。この城は俺の城だ。よりによってあんなヘボ医者の旗なんぞ掲げるんじゃねえや。城が腐っちまうぜ。何してんだ、ドクターのドクロマークに。おい、邪魔口。麦わら。お前はこの旗の意味を知らねえんだ。まあ、そんな海賊どものアホな飾りに意味なんぞあるか。何度でも追ってやるぞ、そんなカバ旗なぞ。避けろ、危ない。お前なんかに追えるもんか。ドクロのマークは信念の象徴なんだぞ。吹き飛べ、カバメ。ほらな、俺ね。これが一体どこの誰の海賊旗かは知らねえけどな、これは命を誓う旗だから。冗談で立ってるわけじゃねえんだぞ。お前なんかがヘラヘラ笑ってへし折っていい旗じゃないんだぞ。Yeah!
切れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせあちしは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよ。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証あちし、あちし泣けない。じゃあな。あ、とどめは刺すのかよ。本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。刀一本で俺の技を受け切れるとは思えねえが。いいんだ、もう受けねえ。覚悟ありか、上等。一刀に似合い、シシソンソン。アトミックスパート。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。お前がどこの誰だろうと、俺はお前を超えてえか。ゴムゴムのデザート、お前パンチの打ち方を知ってんのか。一瞬で片付けてやるよ。スプリングホッパー。あのジジイもおめえらと同類だな。400年前の先祖のホラを信じ続ける生粋のバカ一族だ。何が黄金鏡、何が空島、夢見る時代は終わったんだ、海賊の恥さらしども。
パンチの打ち方を知ってるかって。暴れよ麦わら。よせよベラミー、お前は5500万の大型ルーキーだぜ。やっぱり本物なんだ。ベラミーがやられた。クリケットさんが教えてくれた場所に近いはずよ。ひし形のおっさんが言ってた通り、不思議雲が出てきたな。崩壊した。ロックポンスはどう？ずっとあの雲を指してる。引き返そうルフィ。空島なんて夢のまた夢だ。そうだよな、夢のまた夢の島。こんな大冒険逃したら一生後悔すんぞ。来たぞ。船体にしがみつけ。よし、これで空まで行けるぞ。行け、ベリー。砲張って、今すぐ。え？これはただの水柱なんかじゃない。立ち上る海流なの。そして下から吹く風は地熱と蒸気の爆発によって生まれた上昇気流。相手が風と海なら後悔してみせる。この船の航海士は誰？ナミさんです。おお、野郎ども、すぐにナミさんの言う通りに。おお、次元から風を受けて舵は取り舵、船体を海流に合わせて。イエス。いける。どんな、すげえ、船が空を飛んだ。マジか。おー、やった。ナミさん、素敵だ。私は神だぞ。何事も意のままにする。私の思う世界を作るのだ。ハク、ニオクボルトバーリー。いやついにこの箱舟の究極の機能への回路が開かれた。排出された雷雲はエネルギーを増幅させながらスカイピア全土を闇と共に包み込む。さあ宴を始めようじゃないか。ママラガン、空島とともに。エジェクト！鳴らせ麦わら！シャンドラの火を！
届き者めが、ゴムゴムの意欲ボルト、アマル。しすぎなんだ。七部会の、これだけ弱り切ったお前たちを消したところで何の面白みもない。私たちの命は助けてやろう。その代わり麦わらのルフィの首一つ俺に差し出せ。その首さえあれば政府も文句は言うまい。仲間を売れってのか。さあ麦わらをこっちへ。断る。残念だ。辛くない日などなかった。希望なんか正直見えもしなかった。にょっ。でもね、ルフィさん、私生きててよかった。本当に生きててよかった。そりゃそうだ。今日という日がやってきたから。あ、私仲間になっていいですか。あ、いいぞ。さらっと入った。改めまして、私死んで骨だけ、名をブルックと申します。通称花歌のブルック、宇田月でございます。今日より麦わらのルフィ船長にこの命お預かりいただきます。骨身を惜しまず頑張ります。よほほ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 。待て。ち、キリがね。ルーム、お前ら先に行ってろ。シャンブレス、撃て。気を楽にしろ、すぐに終わる。じゃあな、麦わら屋。
ちらキザル。おっとっと、なかなかやるね。でも甘いね。やめろ！無駄だよ。今死ぬよ。あんたの出る幕かい？冥王レイリー。若い目を摘むんじゃない。俺から始まるのだよ、彼らの時代は。おっさん、ありがとう。君は行かせん。天野脈君。困ったね。軽い気持ちでこの島に来たのにね。戸惑いこそが人生だよ、キザル君。全員逃げることだけ考えろ。今の俺たちじゃ勝てねえ。始めろ、赤イル。流星火山。何がおかしい、ドフラミンゴ。何がおかしいかって、この時代の真ん中にいる感じさ。しまった、お前ら俺から離れろ。やめろ、ドフラミンゴ。海賊が悪、海軍が正義。そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと戦争を知らねえガキどもの価値観は違う。頂点に立つ者が善悪を塗り替える。今この場所こそ中立だ。正義は勝つって、そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。あらら、度胸だけじゃねえ、麦わらのルフィ。力がねえのなら救えねえもんは頑張ったって救えねえよ。それ見たことか。だから言わんこふっちゃなしてみる。息はあんの、麦わらボーイ。イワちゃん、離せ、おっさん。俺は、こいつはもう十分やった。手当てを。はい。いらねえ、そんな時間ねえよ。邪魔すんな。エースは俺の世界でたった一人の兄弟なんだぞ。必ず俺が助け。おざくだけの異性の塊、若く無様、そういうバカは好きだぜ。じいちゃん、そこどいてくれ。どくわけにいくか、ルフィ。わしゃ海軍本部中将じゃ。お前が生まれるはるか昔から
わしは海賊たちと戦ってきた。ここを通りたくば、わしを殺してでも通れ、麦わらのルフィ。それがお前たちの選んだ道じゃ。できねえ、おじいちゃん、どいてくれ。できねばエースは死ぬだけだ。嫌だ。嫌なことなどいくらでも起きる。わしゃ容赦せんぞ。ルフィ、お前を敵と見なさ。貴様も人の親だ、ガープ。待て、私が逃がすと思うな。戦国、私の手で処刑するのみ。ゴムゴムの祈願と風船。処刑台が崩れる。落ちるぞ。撃て、処刑台ごと吹き飛ばせ。爆炎の中に炎のトンネルが。お前は昔からそうさ、ルフィ。俺の言うこともろくに聞かねえで、無茶ばっかりしやがって。エースー。戦えるか、ルフィ。もちろんだ。白ひげは敗北者として死ぬ。御宮山の大将にゃあつらえ向きじゃろうが、白ひげはこの時代を作った大海賊だ。この時代の名が白ひげだ。ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせんか。お前はただの火、わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。海賊王ゴールドロジャー、革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃そうが、貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。よう見ちょれ。おい待て、ルフィ。まだ息はありそうじゃの。次こそお前じゃ、麦わら。赤犬さん、危ない。メイゴみてえな世話の焼ける弟がいなきゃ
俺は生きようとも思わなかった。誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。心残りは一つある。お前の夢の果てを見れねえことだ。だけどお前なら必ずやれる。俺の弟だ。昔誓い合った通り、俺の人生には悔いはない。嘘だ。嘘つけ。嘘じゃねえ。俺が本当に欲しかったものはどうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は生まれてきてもよかったのか。欲しかったのはその答えだった。もう覚えも出ねえ。ルフィ、俺がこれから言う言葉をお前後からみんなに伝えてくれ。親父、みんな、そしてルフィ。今日までこんなどうしようもねえ俺を、鬼の血を引くこの俺を。愛してくれてありがとう。全てを手に入れた男、ゴールドロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。ほう、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りをあげろ。頬を張れ。出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。
10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。ロロノアゾル、貴様の強さなど俺の権力の前にはカス同然だ。構えろ。俺はこんなところで死ぬわけにはいかねえんだ。あいつの分まで強くなり、天国まで名前が届くように世界一強い大剣豪になると約束したんだ。だからこんなところでくたばるわけには。三刀流なんでね。ここで俺と一緒に海軍と戦えば政府に立てつく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？てめえは悪魔の息子かよ。まあいい、ここでくたばるくらいならやってやろうじゃねえか。海賊に俺は海軍大佐、この手の猛眼だ。ほらルフィ、よろしく。ボサッとしてやがる。とっととそいつらを始末しろ。ピストルがダメなら切り殺せ。ゴムゴムの撃て。ナイス。だろ、お安い御用だ、キャプテン。黙って切られてりゃいいものを。させるか。貴様、離れる。貴様、これでお前の3年の計画も完全に失敗だ。なんだと。ゴムゴムの俺の計画は絶対にかなわない。前を捨てて海から逃げるような海賊に俺が負けるか。俺はモンキー・ディ・ルフィ、海賊王になる男だ。海賊クロを倒したルフィたちは村を救ったお礼としてカヤから船を送られた。悪いな。おう。
からよ。やっと決心がついた。俺はこの村を出て本物の海賊になるんだ。元気でな。またどっかで会おう。なんで？あ、なんでって愛想のねえ野郎だな。これから同じ海賊やるんだから、そのうち海で会ったり。何言ってんだよ、早く乗れよ。え、俺たちもう仲間だろ。キャプテンは俺だろうな。バカ言え、俺がキャプテンだ。小僧、名乗ってみよ。ロロノア・キゾロ。覚えておく。久しく見ぬ強き者よ。散れ！ストリル奥義三千世界。負けた。叶わねえ。これが世界最強の力か。何を？背中の傷は剣士の恥だ。見事。ドロー！若き剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ、あの男はまだ生かしてある。ゾロ！我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれロロノア。俺は先幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さしてこの剣を超えてみよ。この俺を超えてみよ、ロロノア。ゾロ。ルフィ、聞こえるか。ああ、不安にさせたかよ。俺が世界一の剣豪くらいになられた。お前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。文句あるか、海賊王。ない。いいチームだ。また会いたいな、お前たちと。ゴムゴムのバズーカー。聞かねえな。ゴムゴムのだぜ。勝負あったな、金槌小僧。うっ、今度こそ終わりだ。ゴムゴムの。うわあ！お熱き！ってのはドイツだ。アーロンってのは俺の名だが。俺はルフィ。そうか、ルフィ。てめえは何だ。海賊。海賊が俺に何の用だ。
てめえは一体。うちの航海士を泣かすなよ。やっとあいつを助ける方法が分かった。こんな部屋があるからいけねえんだ。痛くもねえあいつの居場所なんて俺が全部ぶっ壊してやる。次のルナンで加藤種族はゴムゴムの炎。うわっ、うわっ、私の見込んだ男もここまでか。最後に何か言っとくか。まあいいさ、どうせ誰も貴様に興味など。俺は海賊王になる男だ。言いたいことはそれだけだな、クソゴム。その死刑待て。サンジ、ゾロ来たな、ゾロ。だが一足遅かったな。とにかくあの処刑台を壊すんだ。分かってるよ。やっちまいな、お前たち。そこでじっくり見物してやがれ。てめえらの船長はこれにて終了だ。全隊戦闘中。死んだ。笑った。にゃ、やっぱ生きてた。もう OK。男はまだ生きてんのかよ。ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるように、いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。血縁を断てどあいつらの炎が消えることはねえ。そしていつの日か全てを背負って世界に挑む者が現れる。興味はねえが、あの宝を見つけた時世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは実在する。さらばだ、息子たち。死んでやがる。たったまんま。白ひげ海賊団船長、大海賊エドワード・ニューゲート、通称白ひげ、マリンフォード頂上決戦にて死亡。さあ始めるぞ。見せてやるよ、最高のショー。出てきたぞ。
おめえらに俺の力ってもんを見せておこう。ブラックホール。これが俺の闇の身の力。そしてあの構え。おやつの能力。いやすべてを無に返す闇の引力、すべてを破壊する地震の力、俺こそが最強だ。この世界の未来は決まった。そう、ここから先は俺の時代だ。うほー、誰も俺を止められねえ。全てを壊し飲み込んでやる。海賊という悪を許すな。急げ、麦わらよ、こっち。置いてきなよ、麦わらのルフィをさ。どこまでだ。もうやめましょうよ。これ以上戦うのやめましょうよ。命がもったいない。数秒を無駄にした。正しくもない海兵は海軍にはいらん。ないこと悔いはない。よくやった、若い海兵。お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、良くか悪くか、この世界の運命を大きく変えた。なんでここに四皇が。赤髪のシャンクスだ。この戦争を終わらせに来た。アギ、それとルフィ。ん？麦わら。お前にあげたい宝の地図があるんだ。本当か、おい。待ってろ、届ける。まだ暴れ足りねえ奴がいるのなら来い。俺たちが相手をしてやる。どうだ、ティーチ。いや、黒ひげ。ぜぇ、やめとこう。まだ時期が早い。全員、この場は俺の顔を立ててもらおう。戦争は終わりだ。だけど、お前なら必ずやれる。俺の弟だ。よし、行くか。
ろありがとう。早く行け。エリー、俺はやるぞ。海賊王に俺はなる。行こうか。じゃあエリー行ってくる。ああ、頂点まで行ってこい。ロジャー、どこの誰だお前は。ロジャー、全てが必然であるかのように縁はやおら形を成していく。とかくルフィはまた一段とあの帽子がよく似合う男になった。すーまーすまんねー、フランキーかっこいい。おーい、味方か、そんなことお前らが勝手に決めろ。人間と肩を組むとはジンベエもとんだふぬけ野郎だ。俺がこの島の王になれば全てを変えてやる。やがて魚人族に逆らう者はいなくなる。海賊の世界も同じだ。俺こそが真の海賊王にふさわしい。海賊王？やっちまえ！おい、ルフィ！やられたぞ。これが覇気。たった2年でここまで。覇王色、やっぱ資質あったか、あの野郎。これくらいやってもらわねえと船長は交代だ。ホーディーっつったな。お前は俺がぶっ飛ばさなきゃな。お前がどんなとこでどういう王になろうと勝手だけどな。海賊の王者は一人で十分だ。何万人でもかかってこい。いや、セカンド、嘘、ゴムゴムの次こそその腕食いちぎって、レッドホー、うわ
億超えだな。巨人呪術、水心を逃がさねえ。ゴムゴムのエレファントガール、エレファントガトリング これで終わりだ。ベルム3。やっと思い出したか、あるべき上下関係を。クソガキ。そう思ってろってことだ。いつまでもその椅子に座ってられると思うな。お前ら聞こえてんだろ、ジョーカー。ベルゴはもう終わりだ。シーザーは麦わら屋が仕留める。つまり SAD も全て失う。いつものように高笑いしながら次の手でも考えてる。だが俺たちはお前の笑みが長く続くほど予想通りには動かない。へへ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 、生きがってくれるじゃねえか、小僧。大丈夫か、ベルゴを切れさせてやしねえか。昔覚えてるか、どうなった。お前ベルゴをぶち切れさせて一体どうなった。お前のぶった切り能力でもこいつの覇気は全てを防ぐ。立場、実力ともにお前はベルゴにかなわねえ。頂上戦争から2年、誰が何を動かした。あの戦争は序章に過ぎない。お前がいつも言ってたな、手に負えねえうねりとともに豪傑どもの新時代がやってくる。歯車を壊したぞ。もう誰も引き返せねえ。こうなったら、さあ俺の力となれ、死の国。ゴムゴムのバズーカもらったぞ、お前の衝撃。
メリーゴはお前の好きにしろよ。新しい船を手に入れて、この先の海へ俺たちは進む。じゃあな、ウソップ。今まで楽しかった。重い。それがキャプテンだろう。迷うな。お前がフラフラしてやがったら、俺たちは誰を信じりゃいいんだよ。船を明け渡そう。俺たちはもうこの船には戻れねえから。神は食物を作り、悪魔も調味料を作る。少し辛みが効きすぎたな。危険、急凍流、柱。ならば最強の乱客、アマネたちでお前を真っ二つにしてしまいじゃ。アマネたち、苦難上等、好む者なり修羅の道、柱一部銀。よく来た。あ、あとのやつ。ロビンはどこだ。この扉の向こうだ。通すわけにはいかんと、それくらい言わせろ。扉の奥にロビンがいるんだろう。いるだけだ。会えやしない。もう二度とな。パンツ取ったぐらいで。そもそも俺は船大工を辞めた身だ。だからそいつは俺の作る生涯最後の船になる。船
念願だったんだ。それこそが夢の船だ。待てフランキー。こいつはまだお前の言う夢の船にはなってねえはずだ。出航していくつもの海を越えて、幾度もの戦いや困難を乗り切り、海の果てへ到達した時、その運命の日を見届けた時に初めて夢の船になるんじゃなかったのか。やりてえことが変わったんだ。やりてえこと？それは違う。お前が今この島でやってることは全て償いだ。もういい加減に自分を許してやれよフランキー。なんだ。ダビの荷物です。兄貴。ねえ、頭振り絞って一生懸命考えたんです。子分どもに敷かれたレールを棟梁の俺が歩けるか。申し訳ねえ。でも少しぐらい考えたらダメですか。俺たちみてえなゴロツキを拾ってくれた大恩人のあんたの幸せも考えたらダメですか。修理しかできねえ素人どもめ、これだけ立派な船に大工の一人も乗ってねえとは船が不憫だ。仕方ねえ、世話してやるよ。おめえらの船の船大工、このフランキーが受け負った。行ってくれ。本当に別れよってんだな。そうかい、もういいよ。それなら最後に一つ言わせてもらうぞ。ごめん、ごめん、俺が悪かった。今さらみっともねえんだけども、俺1秒やめるって言ったけど、あれ取り消すわけにはいかねえから。ダメかな、頼むからよ。お前らと一緒にいさせてくれ。もう一度俺を仲間に入れてくれ。ルフィ、バカ野郎、早く捕まれ。バカおめえだ。悪いわね。やっと全員揃った。さっさとこんな砲撃抜けて冒険に行くぞ、野郎ども。サンサンのサニー号、千分を超える船、素敵ね。サウザンドサニーか、いい名前だ。名前が決まると執行の気が引き締まるもんだな。よろしくな、サニー。さあ行くぞ、驚異の緊急加速装置
恐れ入る。何か弱点はあるはずだ。でけえ魚は少しずつ弱らせるってのが定石だが。超怖い。かかってこい、麦わらの一味。痛くも痒くもね。あと一撃入りゃ、ロビン！ピエルナフルール！ブラック、頼む！待て！どこに？天候は雨！クエルガン！メイン天候！冷気砲、発射！次はこっちだ！投げろ！お気をつけて！よっ、サード！お面フラッシュ！ゾロ、オスの腹を引かせて！任せとけ！三刀流王子！三千世界！ウォーズの背骨が伸びきったぞ。行って、ルフィ！ゴブーンを！ブルゴブーンを！どうだ！ギガント！バズーカだろうが出る杭だろうが、俺は誰にも潰されねえ。潰されねえ、そう言い切る根拠のなさこそがてめえの経験の浅さを。ゴムだから。なあ、ごめん風船。ゴムゴムのギガント。